これキモすぎやろ。3匹しかないけど。でも窒息してるチェンさん大丈夫。ビットキャッスル管理組合からお知らせです。お楽しみの時間は終わりました。カオス玉がなくなりましたので、ビット商店街夏祭りは終了させていただきます。